What is up, everybody? AG here, back again with another video. So, time to continue on with my next part of my Atelier Riser 3 playthrough slash walkthrough. And yes, it is the second video of me not having a cam because I'm still recovering from being sick. So hopefully the next video, I'll be back better than ever. Anyway, without wasting any more time, let's continue on from where I left off with Atelier Riser 3, Mist of the End, and the Secret Key. すげえ鉱山だ。これだけ豊富な採掘資源があるってのは少し羨ましいな。はい。Where is this open? Okay, let's check this.I believe the next thing that I'm supposed to do right now is to synthesize a new key. 何作ろうかな？入れる場所は何入れようかな？入れる場所は。何入れようかな。レベルアップ。入れる場所は。What key creation success? Okay. Then in case of this. 材料は。材料は。Fire element?No. Let's not waste this. 考えすぎかな。鍵の出番ね。I'll use this one. 鍵の力、期待してるよ。Right. Let's start the synthesis. どれにしようかな。こんな感じかな。よし、行け。うん、完成。Oh, I made 3 units. Neat. 3 kiwis created and equipped to the key ring.力のこもっていない空っぽの鍵を用意しておいて、後からそこに力を注ぎ込む。ってことで合ってるか？そういうこと。そうすると、無駄なく効果を高められるんだ。へえ。分かったような、分かんねえような。命名するなら、すべてを受け入れて染まる、無垢の鍵ってとこかな。ライザー、声が聞こえるとか気分の悪さとかそういうのは何もなかった？うん、大丈夫大丈夫。作らされたものじゃなく、私が思いついたものだからかな。それも罠じゃなけりゃいいがな。またそうやって喜びに水を差す。心配してくれるのは嬉しいけど、やりすぎは逆効果で言う。さーて、実験といきましょうか。 Using the pristine key during key creation allows you to make more powerful keys.
The pristine keys can only be obtained via synthesis and can be given various effects. The pristine keys you synthesis will be attached to a special key bundle. You can check the key bundle by pressing LBRB in the secret key section under the main menu. When you successfully perform key creation with the pristine key used will be consumed. If you run out of pristine keys, synthesize them with alchemy. Got it. 近くにちょうどいい場所はないかな。北西に大きなランタンが見えたんだけど、あそこはどうだろう。行ってみよっか。Really? Raining at a time like this, really? Let's just keep walking. Oh, wait, before that. Skill tree. Let me unlock the duplication first. Extra ingredients, yeah. I definitely need this as well.Max quality. I think that one can be later. I don't need this. I definitely need the quality boost. Gathering level 3. Oh my gosh. SP cost 1900. Then there's gonna be a tutorial as expected.You can create gems by reducing items with your cauldron. Gems are used in item rebuilding and item duplication. Go ahead and reduce unnecessary items to the gems. Just like in Ryza 1 and Ryza 2. Tia! さあさあ集めちゃいましょうね。Lantern, lantern, where is here? ここならちょうどいいかな。無垢の鍵って言ってたよな。これまでと何か違うのか。ううん、やることは同じだよ。周囲の力を集めて鍵に込める。早速やってみよう。Right, let's perform key creation with the pristine key.Check. Oh, the shape's different. Firebird key. までとは一味違うって分かるくらいだ。まったくな。途中ドタバタしてもなぜかそうなる。この調子で鬱陶しい声だのなんだの全部ぶっ飛ばしちまおうぜ。うん、これで一気に解決できちゃうかも。サルドニカに滞在する間だけでもいいんです。私がいれば両派への橋渡しも話が早くなるはずです。目的は達成したんですものね。おーボーイ、もうお別れか。サドニカ、やることを済ませたら港に行こう。 Right.どこに行くの？Wrong button.
Normally, I would teleport, but I kind of want to savor my journey a bit. So let's just ride the creature instead. Hold on, there's something going on with the mess. Something going on over here. またよろしく。 Let's take back the treasure. Search for the door in the spinal forest. サルドニカの街並み、素敵だよね。 ここでよろしいんですか？すっげえ鉱山。誰かさんが喜んでつるはし振り上げそうだな。これが強い魔物の気配。戦ってみる？ I don't think I explored this area yet, have I? No, I don't think I've explored this area yet. Search for the door. ライザなら有効活用してくれるよね。 無駄にならないからね。 あそこ魔物が集まってる。 敵だ。 I got ambushed。 レントさんの足手まといにならないように全力を尽くります。やばくなったら言えよ。 こんなこともできるのでよ。よく切れる前でしょ。くれ、こいつを決める。フェデリーカ、フェデリーカ、頼んでいいんだな。はい。くれ。それ。ライザさん、お願いしてもよろしいですか。行くぞ。今の鍵が閉まるかも。お前らにもお裾分けだ。 Oh wait, what am I doing? Oh dear. Oh dear. Liza, that's good. Screw it, I'll use the key. まだいける。よっしゃ、こっちのは倒したぜ。すごいですよ、レッドさん。よっしゃ、ガネットやれる。思いっきり。まだいける。よっしゃ。終わりだ。オッケー。今なら勝てる。頼むだ。 ここは任せる。もっとあげるよ。まだまだ。よし、どうや。いけそう。終わりか。頑張れ。任せろ、ライザ。今なら鍵が作れるかも。
どれにしようかな。No。いい修行になったぜ。まだまだ強くなれそうね。よし、まだまだ強くなれるぜ。少しでも早くお前らに追いつかねえとな。強くなっちゃったみたい。集めておこう。Where the hell am I supposed to find the door over here, man? これも使えるのか？かさばるし重たいんだよな。こういうのは俺に任せてくれ。敵の話だ。気をつけろ。行こう、ライザー。クラウディア、一緒にやってやる。ライザー、私に任せて。これで終わって。まだ当てられる。終わりだ。生きるか。クラウディア、頼まれた。クラウディア、頼んで平気か。私の戦力だよ。まだ当てられる。これでどうだ。力を貸して。どうや。ライザー、お願い。今なら鍵が作れるかも。来ねえならこっちからだ。攻撃だけの技だと思うなよ。そりが解けた。今なら楽に倒しそうだ。どうだ。まだまだ。まだまだ。鍵が作れそうだ。見切れるか。Oh shoot, boss low HP. Oh, boss is knocked out. Didn't get the job done. What the hell? Whoa, that's a lot of EXP though.
一度体勢を整えましょう。どうだ。石は様々な用途に使えます。集めておきましょう。どうだ。You see, where is the door though? だ、気をつけろ。フェデリカさん、準備はいい。一緒に戦います。フェデリカさん、進めろ。これだけ逃していれば鍵を作れると思いませんか。とどめだ。こんなこともできるんですよ。フェデリカ、頼んでいいんだな。行くぞ。どうだ。とどめだ。はっ、届いて。ライザさん、心配せず、俺に任せろ、ライザ。始めるよ。いっけ。すまん、助かったライザ。それ攻撃だけの技だと思うなよ。今なら鍵が作れるかも。どうだ。はい、これで一番だ。一投で決める。一撃どうだ。あたしたちの勝ちだね。ま、この程度余裕よ。みんな、敵よ。フェデリーカ、ヤバくなったら言えよ。いっけー。ジェットだ。お願い、ライザーコーチ、私に任せて。もう一度。行くぞ。まだ当てられる。クラリア、問題ないぞ。クラリア、この敵から鍵が作れるんじゃないかな。糸で決める。こいつでどうだ。始めるよ。これに決めた。発動。クラリア、ありがてえ。ライザー、お願い。これで行くぜ。出るよ。お前らにもお裾分けだ。このいけー。これはいらないよ。どうにかしなくちゃ。どうだ。どれは9。こいつでどうだ。くらえ、ガレ足だ。この貴様を。よし、こっちは倒したぞ。やるじゃん、ボス。ワンモー。Oh, creation not allowed, never mind. Federica, come here! Angel, Federica! Nagihara! Wait, Len is down?お願いしてもよろしいですか。よいしょ。これで。ただの扇と思わないでくださいね。どれにしようかな。
それ、いかがでしたか。それ、よいしょ。はい、よいしょ。伊藤で決める。まだまだまだ。クラウディア、援護は任せた。私が援護するよ、ボス君。なぎはら、これで決める。それ、はっ、よいしょ。That's a lot of damage.Okay, that works. Wait, I can't heal? The beast prevented me from healing?There's another one? What the hell? There's no way I'm winning these, man. Seconds, okay. Just keep hitting.Three more use, okay? Let's do this. That was harsh.
That was pretty harsh. That was pretty harsh, not gonna lie. まだまだ強くなれそうね。よし、まだまだ強くなれるぜ。少しでも早く、お前らに追いつかねえとな。少し強くなれた気がします。強くなっちゃったみたい。何を使おう。さてと、1, 2, 3. 1, 2, 3. それ。敵だ。気をつけろ。クラウディア、援護は任せた。私がやるよ。スマを切る。クラウディア、お願い。当てるよ。私の戦略だよ。終わりだ。そこなら当てる。おう、任せたぜ、クラウディア。問題ないぞ、クラウディア。ねえ、あの敵から鍵が作れるんじゃないかな。クラウディア、ありがてえ。お願い。攻撃だけの技だと思うなよ。行くぜ。まだまだ。これでとどめだ。終わりめる。もう一度。行くぞ。くらえ。同じところに。ダオリア。当たって。見切れるか。嫌な予感がします。行くよ。行くぞ。力を貸して。これで。Okay, at least that one was way shorter. 問題ない。Found the door. 暗くなってきたな。まだ探索を続けるなら付き合うぞ。Head to that one last teleport waypoint before I wrap this up. Before I head back to deliver the door. しい場所があったら、ネイジュに掘ってもらおう。
入ってるかな。宝探しは冒険の醍醐味。開けられてよかった。Okay. And that clears out all of the clouds, I believe. Wait, no, there's one more area. This one. ここでよろしいんですか？こんなに大きな鉱山があるなら鉱石取り放題よね。Boy, you better have something for me. これで大丈夫ですか？500 SP? Okay, at least that's worth it.と一緒にどこまでも駆け抜けてみたいもんだな。Now we head back to return to Kuken Island the long way. 見つけた。もうこんな時間か。あんまり無理しすぎないようにな。Also, right, how much longer till the rain stops? Because it's been raining ever since the start of this. Help me, help me. Nope, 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 nope. Yeah. Not doing any side quests. Nope. 無理せずやっていこう。Question. この道って冒険の始まりって感じがするから、歩いてるだけでワクワクするの。If we depart for Sardonica, 発見。Does that mean Federica will be temporarily leaving the party? 見つけた。I really hope not.Reveal. Ha! 発見 Hold up, wait a minute.
またよろしく。鍵が役に立ったね。手伝って。Continue on. Finally, the rain is over.港から続く道を歩いてると、初めてオートに行った時の気持ちを思い出すな。街の中ばかりなので、こうして街道を歩いていると少し新鮮です。あ、give me a moment。天気も俺たちの味方をしてくれるみたいだぞ。よっ。あの人は。行ってみよう。絶対何かあるよ。ありがとね。What do you want?僕たちの出番だね。はい、シャック。Sorry, but if it is regarding hunting down a monster, then...I'm not doing it. Screw it. Fine, fine. I'll do it. Oh, 素材の採取に行きたいのか? If he doesn't get my answer, then I'll do it.すげえ鉱山だ。これだけ豊富な採掘資源があるってのは少し羨ましいな。何を使おう。さてと。
も無駄にならないからね。ノーフォールダメージ。とりあえず集めておくか。Alright, let's do this. It's gonna be a hot fight, but let's do this.クラウディア、ありがてえ。これでお前らにもお裾分けだ。ねえ、あの敵から鍵が作られたのかな。一緒だ。ごめん、行けるか。浮かすよ。熱いよ。今だ、行けそう。こいつでどうだ。あなたこいつでどうだ。始めるよ。すまん、助かったライザー。行くぞ。せっか、どうだ、下が一番な。終わりだ。しようかな、鍵の力を使えば。Let's do this。これに決めた。さあ、行くわよ。I hope boss doesn't get knocked out by then。Did I go cursed? I think I got cursed. Claudia got cursed. It's up there! Claudia, are you there? Laser! Right.
the sword is coming. まだ強くなれるぜ。強くなっちゃったみたい。どうにかって感じだな。Okay, now let's head back this area. ここがいいな。これでいいね。報告に行こうか。手伝って。何か貴重なものが見つかりそう。少し見て回りたいな。今度にしよう。Oh, get me. 見つけた。 Next time. 見つけた。敵のお出ましだ。ゲンミスクロライザの錬金術期待してるぜ。クラフィラ、ライザ、私に任せて。シグカモン、これで終わって。行くぞ。どうだ、そこで終わって。当たって。クラウディア、頼める。問題ないぞ、クラウディア。行くぞ。クラウディア、こいつ2頭で決める。まだいける。私の戦略だよ。フェデリーカさん、クラウディアさん、任せてください。Why did I swap with Frederica? I'm such an idiot. お前らにもお裾分けだ。守りが解けた。今なら楽に倒せそうだ。やったよ。決めるぞ。まだまだ。こいつでどうだ。レディスタルの力使います。届いて。いかがでしたか。これもどうぞ。こんなこともできるんですよ。終わりじゃありません。ライザさん、お願いしてもよろしいですか。今鍵が作れるかも。よし、今ならいけそう。ライザさん、お見事です。大盤振る舞いよ。ライザ、助かった。 Gotta make sure the team stays alive. どりゃ、こいつでどうだ。見切れるか。この連続。なんだと。やばいな。これはいらない。どりゃ、終わりだ。ライザ、ここは任せる。どうしよう、このままじゃ。しっかりしまんな。始めるよ。いっけ。すまん、助かったライザ。それ守りが解けた。今なら楽に倒せそうだ。いくぞ。やるじゃねえか、ボス。レッツ、ライザ、頼んだ。
来ねえならこっちからだ。今なら鍵が作れるかも。いい修行になったぜ。俺もまだまだ修行が足りんな。あ、発見。戦ってみる？ No。Bus of chickens。 今じゃなくてもいいな。よっ、集めておこう。ありがとね。ワンバトン。朝か。魔物はお休みの時間だな。It's not a means we need again. あ、発見。さあさあ、集めちゃいましょうね。どんな素材も無駄。敵のお出ました。気をつけろ、ライザ。一丁やってやろうぜ。スリッペン。どうぞ。終わりだ。二刀で決める。クリスタルの力使います。終わりだ。はい。貴様を切る。フェデリカ、やれるな。これも当然だろ、フェデリカ。終わりじゃありませんよ。終わりだ。お願いしてもよろしいですか。行くぜ。守りが解けたか。攻撃だけの総攻撃を仕掛けるぞ。ケント君、相変わらずだね。大盤振る舞いよ。すまん、助かったライザー。クリスマンだ。これで終わりだ。これは冷たいよ。隙あり。行くぞ。まだまだまだ。またよろしく。
going. And no more side quests. わざわざ見送りに来ていただいてありがとうございます。短い間でしたけどお世話になりました。ああ、全く短い間だった。もっと教えたいことが山ほどあったのだが。俺もだ。ああ、でも当分デュエット溶剤の用法をガラス派全員で研究するからそれどころではないか。無駄遣いはするなよ。溶剤は共有財産だ。両派で扱うものだからな。そっちこそやめてください。二人とも両派は最後まで対立していたなんて思い出を皆さんに残したいんですか？これはこれでらしい思い出になるよ。フェデリーカもこれでお別れなんて思わずにさ、出会った時みたいにまたすぐ来ればいいよ。そうそう、むしろ前より身軽になったんだろ。あの鍵でことが解決して俺たちが解散してもライザはいるだろうしな。みんなを呼び集める手配もしてあるし、空間統計員なら手紙も早く届くよ。皆さんありがとうございます。本当に。大変だったけどとっても充実してたよ。それに何よりとっても楽しかった。またね。あ、ところで対立がやや沈静化して仕事も楽になったとアンナが言っていたな。組合本部を通さず直にやり取りすることも増えた。それは楽にもなるだろう。なるほど、組合長代理も暇になるというわけか。しかし取引や調整はどうなんだ？そっちは争いの調停がなくなって暇になった派閥の頭領が2人もいるようだ。なら組合長代理も長期出張なんかして町を開けても大丈夫ってことか？そうだな。今までの苦労を誰もが知っているし、町の誰も文句は言わんだろう。2人とも。でも私は。お父上は多くの地を旅され立派になられた。娘もそろそろ良い頃合いだろう。お嬢が慌てて帰ってこない程度には仲良くしておくさ。荷物は後でアンナに送らせる。さあ行きな。フェデリーカ？ライザさん、私も連れて行ってください。せめて皆さんが解散する時まで。And with that, Federica has officially joined the team. やっぱり空間島は落ち着くよ。
サルドニカもいいところだったけど、里帰りってのはまた別の感じだからね。ガキの頃からずっとここを出たいって思ってた俺たちがこんな気分になるとはな。勢いでついてきてしまいました。アルベルタさんもサベリオさんもいいって言ってくれたんでしょ。それはそうなのですが、人をまとめる立場だと慎重にもなりがちだが、時には思い切った判断も必要だぞ。ま、ライザは思い切りすぎだけどな。へえ、これくらいの方が楽しいでしょ。子供の頃から皆さんほどの冒険者なら溢れる才気をさぞ持て余されていたんでしょうね。溢れてたのは才気じゃなく負けん気だけだったぞ。こいつら3人は村での務めもろくに果たさず。こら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 、余計なこと言わない。フェデリーカ、ボスの証言は当てにしないように。本当に信頼し合った仲間だと伝わってきます。何言ってるんだ、もうフェデリーカも仲間なんだぞ。そうですね、そうでした。まだ実感がなくてすみません。さ、まずはどうしようか。ひとまずアガーテ姉さんに帰ったことを連絡かな。うん、アガーテ姉さんのところに行こう。During your adventure, you may encounter quests unique to a specific region. These are called world quests. World quests focus on the culture and problems faced by each region. Within a few exceptions, they do not affect the progress of the main quest. So you may choose to do them whenever you want. World quests are indicated by specific icons, will be displayed if you haven't started the quest yet, whereas it will be displayed when the quest is in progress.In progress, quests can be tracked. Completing a world quest may affect the world in various ways, such as changing the feel or the selection of goods in the store. ぼちぼちな。そうだ、近々仕事の話をしてもいいか。ええ、もちろん。いい商談になるといいね。おかえり。みんな元気そうだな。ただいま、アガーテ姉さん。私たちの新たな仲間をご紹介いたします。おや、あなたは。短い間かもしれませんが、ご厄介になります。以前はその交渉上のこととはいえ傲慢な態度を。いえ、そのようなことお気にされずとも。ライザ、どういうことだ。まあ、いろいろあったんだよ。すっごくいい子だから優しくしてあげてね。そうか、ではこちらこそよろしく。島の方こそ変わりはなかったのか。特に知らせはなかったようだが。地震もあれ以降は起きていないな。変化といえば少々困ったことは起きているな。困ったこと？悪いことじゃなく？まあ悪くもあるんだが、実は
興味本位の旅の者が不用意に入り込んで怪我をしたり追い返されたりしていてな。未知の遺跡に踏み込む危険は普通の人には分かんないか。現状向こうから湖を渡ってくることはないんだが、すぐそこに魔物の島があるのを不安がる者は多いな。準備ができたらまたカーク群島に向かうよ。いろいろと解決できるかもしれないんだ。お前らならば心配もいらないか。気をつけて行ってくるんだぞ。うん、行ってきます。すぐにカーク群島に向かうか。一度アトリエに行って。あ、また何か思いついた顔だね。カーク群島と隠れ家を往復するのも大変だし、群島の近くにも拠点を用意するのはどうかな。なるほど、サルドニカでやったみたいにってことだね。そういえばいい感じの島があったような。あそこまで行ってみよう。So without further ado, let's build an atelier on the sea. No. Hold up. Who needs a character quest around here? Hold up.で知ったる空剣島も大人になって。いや、ライザじゃないか。あ、タオ、レントやフェデリーカもみんなで食事してたんだね。そうなんだ、たまたまばったり出会ってよ。皆さん島の料理は大したことがないとおっしゃっていたのですが、野菜が美味しくていいですね。野菜はまあ新鮮ではあるかな。種類は少ないと思うけど。あれ、タオがピーマン食べてる。あ、そういや、あまりに自然に食べてるから気づかなかったが、タオ、お前ピーマンが食べられなかったよな。どうしたんだ。そうだったんですね、ピーマンが。うん、それがさ、オートで美味しいピーマンの肉詰めを食べたら普通に食べられるようになったんだよね。そうなのか。でもその前によく食べようって気になったな。パティもいたしさ、かっこ悪いなと思って。ほう、それは。でもさ、オートのピーマンは知らないけど、島のだって別にまずかったわけじゃないと思うけど。そうですね、私もとても美味しかったと思います。確かに食べてみたら美味しかった。単に食わず嫌いだっただけだね。そういえば前にお父さんが言ってたことがあったっけ。大人になるとそれまで嫌いだったのになぜか平気になって美味しいと思うようになる食べ物が結構あるって。じゃあ僕も大人になったってことなのかな。少なくともピーマンが食べられるくらいには。物理的に新しい島も発見したしな。それもそうだ。Whoa.
Only there's a lot of character quests around here. So... Let's do the character quest first then. You guys are fucking mine. その恐ろしい物価を経験しちまうと空剣島が天国に思えてくるな。あれ、ボスじゃないか。どうしたんだろう。ねえボス、怪我でもしたの？お前らか。いや怪我ってほどじゃないが、ヒゲを剃るのに失敗してな。少し肌を切ってしまっただけだが、結構ヒリヒリしやがる。ボスにヒゲ似合わないというか、ヒゲ生えるんだね。当たり前のことを聞くなよ。そりゃ生えるだろうが。父さんの顔を思い出してみろよ。確かに、モリッツさん、量はそんなに多くないけど、偉そうなヒゲ生やしてたね。じゃあ、ボスもゆくゆくはあんな感じにするつもりなの？それは、知らん。その時になってみないとな。ただ、生えていた方が貫禄がありそうだからな。選択肢としてはあり得るな。貫禄つけるのはいいけど、あまり偉そうにはしないでもらいたいところだね。それもその時になってみないとな。むしろ俺よりタオの方がヒゲを生やすべきじゃないか。え、僕？ああ、お前はただでさえ童顔だからな。ヒゲがあればより学者みたいに見えるぞ。いや、僕は別にいいかな。だいたいタオってボス以上にヒゲが生える印象がないしね。今のままでいいと思うよ。And then there's another one on the other side. それほどのことじゃないけど、ちょっと困ったなっていう話で。タオの変わりっぷりがすごいなって話をしていたんだよ。ライザもそう思わないかい？島を離れた時からこんなに見た目が変わるなんてね。最初誰かと思ったよ。ああ、その話ね。私もオートでタオに会った時に同じことを思ったから、その気持ちはわかるよ。だよね、よかった。僕だけじゃなかったみたいだ。そんなに僕って変わったかな。確かに身長は少し伸びたとは思うけど。それが一番大きいんだよ。言っておくけど少しじゃないからね。お、ライザが違う男と一緒にいるぞ。ちょ、僕だよ。本当だ、タオじゃねえか。すまねえ。
ね、やっぱりタオって自分で思ってる以上にすっごい変わったんだよ。どうも僕には分かんないな。自分のことは自分が一番分かってないって言うからね。そんなものだよ。Next one on the left. That's his keyboard. サルドニカは100周年ですが、空間島はもっと長いのですか？島ができた時から数えたら。もう何百年と経ってるはずだね。歴史はそこが見えませんね。なんだろう、あれ。なんだか見られてる？みんなでやればすぐ終わるはず。これで平気だと思うんだけど。よかった、晴れてくれたね。Finally, it's sunny. ねえ、タオ、なんでそんなとこで本読んでるの？ほんと、どこでも本を読むよね。いや、部屋が狭くてさ。ん？タオの部屋ってそんな狭かったっけ？うん、僕も久しぶりに家に戻ってきて驚いたんだよ。こんなに足の踏み場がなかったかなってね。これだったら本は外で読むしかないかって思ったんだ。ああ、そういやタオの部屋ってそうだった。天井も割と高くて部屋自体は狭くないけど、本とかが散らかっててガラクタ倉庫みたいなありさまだったっけね。ちょ、待ってよ、ガラクタ倉庫はないよ。他人が見たらそう見えるかもしれないけど違うんだよ。僕はちゃんとどの本がどこにあるか分かってるし、必要なものはすぐ手の届くところにあって、少なくともあの当時の僕にとっては計算され尽くした効率的な配置だったんだよ。けどタオも部屋が狭く感じたんでしょ？あ、そうなんだよ。誰も手を入れてない、何も変わってないはずなのに、久々に見たら。きっとタオ自身が変わったんじゃない？オートに行って生活が変わったり、いろいろ経験してさ。あと背が高くなって天井が低く感じたりとか。そうなのかな。Next. Yeah, so just head over here instead. ここでいいのか？空間島に来ると、ただいまって言いたくなっちゃうんだ。あの人は？ Hold on.平気だと思うんだけど。助けになったかな。どうしたの？なんかボスらしくない姿を見た気がするけど。
逆にお前は口を開けばいつもお前らしいな。俺だって本を読んだりすることはある。そういえばボスもタオと同じように学園で論文とか書いてるんだよね。何書いたの？経営学的なものだ。経営学？何それ？そんなことだろうと思ったぜ。お前にはわからないだろう。あ、ひどい。かいつまんで言えば、空剣島の今後のことを考えて最も役に立ちそうな学問だ。ボースはさ、やっぱりいずれは村で偉そうに振る舞っていきたいわけ？お前、人聞きの悪いこと言うな。ただ村をより良くしたいと思ってはいる。そしてそれは村の他の連中では難しいと思う。村の連中はその意志と当該の知識が足らなすぎる。その意識の改革をするのに誰かが旗を振らねばならないんだ。勘違いするなよ。父さんに言われたからじゃない。これは俺自身の意志だ。ここでいいのか？すげえ田舎ばっか旅してたせいかな。空剣島はまだマシに見えるぜ。だいぶ良くなってきたじゃないか。本当ですか、ボスさん。実は俺、ちょっと前にアガーテ姉さんたちにくっついていって魔物とも戦ったんですよ。ほう、ついに魔物と戦ったか。やるじゃねえか。いや、それがもう怖くてほとんど何もできなかったんですよ。ボスさんなら余裕なんでしょうけど。バカ言え。外は広い。敵も味方も俺より強いやつばかりだ。それこそあいつらもレントだけじゃねえ。ライザだって俺より強い。まさかライザが？確かに結構な跳ねっ返りだとは思いますが。実際に見りゃわかる。お前ももっと頑張らねえと軽くひねられるぞ。はい、頑張ります。ボース、私のことをそんな風に見てたのか。でも強いって言葉はそんなに嬉しくないな。Hey. I think that's pretty much all of the character quests. Now, world map. どこに行くの？Oh, over here.There's a character quest over here as well. Hold up. Let me see this entire. Just teleport here over here first then. お前らしいな。嫌な場所と思うべきかもしれないが、キロと出会ったきっかけと思うと。
さて、どこで使えるんだか。手伝って。あそこ、魔物が集まってる。またよろしく。みんな、敵よ。よろしく。いろんな素材が手に入りそうだから、どの島に行くか迷っちゃうな。俺はさ、小さい頃から遠くの森の向こうに見える塔に行きたいと思って、それは4年前に達成できた。そうだね、思ってた場所とは全然違ってたけど。けどもし子供の頃にこれを見たら、間違いなく塔よりも先に大人に黙って探検に出てただろうな。それは間違いないね。だってこんなに分かりやすい未知の場所なんてそうそうないし。私もきっと同じ気持ちだったと思うよ。けどあんな広い場所、子供の頃の自分たちじゃ回りきれなかったかもしれないね。そうかもな。間違いなく一度は迷子になってただろうな。それで魔物に襲われて逃げ回ることになったかな。多分とんでもないことやらかして
村中を大混乱に陥れてただろうぜ。うん、そのあたりは現実の私たちとあまり結果が変わらないかな。いいなあ、楽しそう。私もその中に混ざっていたかったな。いや、あまり褒められた話じゃないと思うぞ。よく思うけど、クラウディアってやっぱり結構ライザに似てるところあるよね。そうかも。子供の頃に二人揃ってたらとても手に負えなかったと思うよ。そんなことないよ。ねえ、ねえ。しかしあれだ、今ならあの島の冒険だってそう難しいこともなくできそうだ。俺たちはもう何の力もない子供じゃねえからな。そうだろ、みんな。鍵が役に立ったね。どうしておいた方がいいかな。みんな敵よ。フェデリカさん、それ準備はいい？そりゃー、クラウディア、お願いします。クラウディア、私に任せて。いってて、もう一度合わせ。クラウディア、よろしく。痛いのが効くよ。お願い。問題ないぞ、クラウディア。あいつ、今なら攻撃が通りそうだよ。これすげーぞ、タオ。これで行くぞ。ねえ、あの鉄から鍵が作れるんじゃないか。当てられる。これで終わって。どうだ、クラウディアさん。はっ、はっ、行くぞ。はっ、行けるか。任せてよ、ライザー。これでおしまい。冷たいのでいいかな。さあ、行くよ。ガラスだ。冷え切りだ。こっちだ。貴様、甘い。フェデリーカ、頼める。心配せず、フェデリーカ、頼んでいいんだな。鍵を作られてもらえませんか。お願いです。これもどうぞ。やった、こちらの敵は倒しました。くらえ、お前らにもおっそばれだ。せい、あいつ今なら攻撃が通りそうだよ。タオ、まだまだ。よくやった。やっだ、これだ。死ぬかい。切り刻みなさい。よく切れる前でしょ。どうだ、もっとよく見たいです。くらえ、ライザさん、お願いしてもよろしいですか。今鍵が作れるかも。ありがとう、ライザー。始めるよ。お願い、成功して。よし、できた。せっ、せーの。どれにしようかな。くらえ、それガラスだ。せーの、二刀で決める。冷たいのがいいかな。終わらせる。任せてよ、ライザー。やったね、ライザー。始めるよ。鍵の力を使えば。これに決めた。さあ、行くわよ。くらえ、すごい。二刀で決める。
強い一撃ぶっ飛び、それちょっとやばいな、いける、これで見切れるか、いける、ライザー私としても任せる、くらえ、せーの、行くぞ、これは強いよ、ガガガ立つよ、貴様を切る、止まれ、お前らにもお裾分けだ、守りが解けた、誰にしようかな、今なら楽に倒せそうだ、行くやったよ、ボス君、任せろ、俺が突っ込む、はっ、せっ、したな、はっ、あれだけ弱ってたら鍵をつけると思いませんか、これで、ちょっとやばかったな、おーい、触れ合えるかも、貴重な機会だよ、ほらここなんてちょうどいいんじゃない、だな、ここに決めちまおう、フェデリーカも準備手伝ってくれる、はい、もちろんです、よし、それじゃあ始めよう、oh wait, the research base there. You know what, on second thought, let me go with laboratory, cause I need as many SP as possible.
れる場所は…よし、行け！改めて見ても驚きしかありませんね、この早技。これでまた便利になったね。それじゃあ、あの扉まで向かおう。物理的に新しい島も発見したしな。それもそうだ。Items obtained through synthesis can be duplicated by consuming gems. The more powerful the item, the more gems it costs. To duplicate items, check the Multiply Quadrant in the Atelier. You can also access the item duplication screen by pressing LT on the synthesis screen. Head to the palace doors. しやすい気温になってきたね。とはいえ、無理せず行こう。ワクワクするよね。何度経験してもワクワクするね。有効活用してくれるよね。俺も使えるのか。とりあえず集めておく。冒険の醍醐味。
の手に入るかな。But then we have to climb up. We have to climb up a bit. This is way up. サルドニカは100周年ですが、空間島はもっと長いのですか？島ができた。そこが見えませんね。それ！サルドニカにいた頃はこんな時間まで活動していなかったので新鮮です。快適快適。What? Nope. 戦う準備はできています。ておこう。お久しぶりだね。愛も変わらず憎たらしい密閉ぶりだこと。これが以前から話に聞いていた宮殿。確かに例の文様が刻んでありますね。さーて、妙なことが起きないうちに早速島を動かす中枢部に入らせてもらうわよ。ライザ、十分に気をつけてね。何かおかしなことがあったらすぐ中断して。今のところは何ともないけど気をつけるよ。この奥に本当に軍刀を動かす仕掛けが。構造から推測すればそのはず。というかこの宮殿以外にありそうな場所がないんだよ。とにかくサルドニカでの成果を。この無垢の鍵を試してみよう。新しく見えても遺跡は遺跡だ。用心しねえと。鬼が出るか蛇が出るかってやつだ。まず何よりこの鍵で開くかどうかだがな。錬金術師ライザリンシュタウトを信じなさい。さあ始めるよ。なんとかなったみたいだな。さすがは俺たちの錬金術師様だぜ。ここからが本番だが、まあそんなとこだな。うんうん、褒めなさい褒めなさい。奥はどうなってるのかな。行こうみんな。
これで終わりにしよう。なんだ、どうなってる。島の制御装置どころか、こいつは。これがあの壮麗な宮殿の中。ただの粗雑な石室。それより、これは一体何なんです。わからないけど、調べるしかないんだよね。そうだな。まあ死体が転がってるわけじゃねえ。罠にだけは気をつけろよ。戦闘、衰退、洞窟、どうも違うな。みんな、わからないものとか明らかに変なものがあったら言って。わかった。フェデリーカは外から何か来ないか見張ってて。はい。万が一にも閉じ込められないようにってのは、怖がってる子には言っちゃダメだよね。なんだろうこれ。どの紙にも同じような紋章が書かれてる。これは竜の紋章か。どこかで見たような。竜ね。この下に竜でも眠ってるのかな。ん？これは本？そんなに古びてないように見えるけど。読めない。そういえばアンペルさんが、行為の錬金術師は暗号で本を書くって言ってたっけ。じゃあそれも昔の錬金術師が書いた本。昔ってほど古さは。あれ、表紙の裏に今の文字が。かなり乱暴な書き殴りだね。内容は、私には竜の風跡をたどる力がないというのか。なぜ晩鐘の体験は答えてくれないのか。竜。また竜か。タオ、竜の風跡ってのは何のことだ。僕もその言葉は聞いたことないな。ライザ、晩鐘の体験ってのは前も。ライザ？あ、ライザ！何時、栄誉を置いたる錬金の術師、手ずからの鍵持て、大天のうちに至れ。ライザ、大丈夫？え？あ、うん。なんかちょっとぼーっとしちゃって。おいおい、そりゃ大丈夫って言わねえぞ。一体何が。細かいことは後回しだ。引き上げようぜ。無理は禁物だ。そうだね。ライザ、本当に大丈夫。うん、体調が悪いわけじゃないんだよね。拠点を用意してよかったな。あそこまで戻るぞ。気分は悪くない？お水持ってこようか。もう大丈夫だって。本当に何なんだあの島は。ライザの見た本といい、やはり錬金術師関連か。鍵で開いたわけだし、そうだろうね。あんだけ苦労して開けたってのに、
宮殿の中に制御装置がねえとはな。参ったぜ。あの石室からまた新しい鍵で地下に入るのかな。それこそ空間島の地下構造体みたいに。みんなは石室で気づいたこととかあった？地下に限らないけど隠し扉とか。壁や床にはそれっぽいものはなかったね。床に散らかっていた紙も同じだな。新しいものから古いものまで竜の絵ばかりだった。竜というとあの本にも竜の風跡ってあったね。何のことだろう。レントとクラウディアは何か気づいた？俺の感触だとあそこの刀傷は戦いの跡じゃない。破れかぶれとか狂乱状態で振られたもんだな。壁の文字もところどころ読めるものはそんな感じだったよ。なぜとか、あと竜の落書きはなかったかな。わかんないな。ちょっと外の空気を吸ってくる。暗礁の大天、竜の風跡、鍵、扉。わからないことばっかり。なんかやっぱり頭痛くなってきたかも。どうした君？あ、おとなしい。君も迷える子羊。いや、子プンなのかい？ライザさん、大丈夫ですか？って、魔物？この子おとなしそうなの。そうだ、前みたいに。You can gain a variety of ingredients by sending your pet pony out in the world. You will need to feed it items before you send it out. Your pet pony will bring back ingredients and gain experience each time it goes on an adventure and eventually level up. The higher it levels, the more ingredients it will bring back. So train your pony well. こんなプニも存在するんですね。世界は広いのよ。プニと遊んでたら頭もすっきりしてきたかも。ライザ、何してたの？新たな出会いに感謝してたところ。そうなんだ。クラウディア、どうかしたの？一度バレンツ召喚に戻ってもいい？気になることがあって確認しておきたくて。分かった、行こうか。私の見立てだとそろそろクラウディアが確認したいことがあるって。なるほど、召喚に戻るんだな。はい。お、どこ行くんだ？
なるほど、こちらですね。空剣島に来るとただいまって言いたくなっちゃうんだ。お待たせ、みんな。何を確認してたの？アンペルさんの行方が分かったよ。本当？かなり遠い村じゃなくて里に行ったきりで、前の伝言はそこから届いたみたい。確認したかったっていうのはそれか。みんな、アンペルさんが残した伝言覚えてる？何であれ、竜についての情報が出たら教えろ。あ、そうだ、竜がどうとか。そう、アンペルさんなら竜の風跡が何かわかるんじゃないかと思ったんだ。現状手詰まりだったしな。さすがだぜ、クラウディア。だが、行方がわかったって言い方は返事が来たわけじゃないんだよな。前に送った手紙も届いてないのかな。うん、そうみたい。何かあったのかな。気になるな。それで、肝心の場所はどこなんだ。ネメド地方にあるフォーレっていう集落に向かったところまでは追跡できたみたい。フォーレ？オートで学んだ歴史書の中で名前を見たことがある。あれは確か鬱蒼と茂る森の奥地、竜の伝承残る旧跡。確かそんな記述じゃなかったか。それだ、坊主、よく思い出したね。ネメド地方ですか。それなりの日数を要しますが、船で向かうことはできそうですね。成長してるのはお前だけじゃねえってことだな。次の目的地は決まったね。船は私の方で手配しておきますね。ありがとう、フェデリーカさん。船が来るまでに旅の準備を整えておこう。うん、了解。今日のところは一旦家に帰ろうかな。依頼完了だな。すげえ田舎ばっか旅してたせいかな。空剣島はまだマシに見えるぜ。人がいるみたい。俺が島を出た時に比べて村全体が賑やかになってるように思うんだけど。だろうな。この4年の間に空剣島の知名度は随分上がっているらしいからな。おかげで島を訪れる観光客はもちろん、最近では移住を求める者も出てきているんだ。そのためこの夏の間に大規模な宿と移住者向けの共同住宅が建設されるそうじゃ。外部との接触を極端に嫌ってたこの島はね、じいさんなんか真っ先に反対しそうなのに。そうじゃな。
お前の言う通り、少し前までのわしなら反対もしていただろう。だが外の人間を意識せず閉鎖的な生活をしていたこの島に対して魅力を感じてくれる者たちがいる。そんな者たちの姿を見ていると、これも悪くないと思えるようになったのじゃ。だよね。こんな田舎の、言ったら悪いけど退屈な島にわざわざ来てくれるんだもん。うん、モリッツも必要以上に島の開発をする気はないらしいからな。マジでいろいろ変わったみたいだな。ちょっと離れてただけだってのに不思議な気分だぜ。4年はちょっととは言わん。お前というやつは全く4年の間に何が変わったのか、そのうち見てみたら。王都の恐ろしい物価を経験しちまうと、空剣島が天国に思えてくるな。ライザ、なんでこそこそと帰ってくるんだい？あ、うん、長い間家を空けてるとなんだか入りづらくって。なんだいそりゃ、オートに行ってた時だって長い間いなかったじゃないか。そういえばそうだったね。ほんと、なんでこそこそ帰ってきたりしたんだろう。またすぐ遠くへ旅に出ちゃうからかな。だいたい自分の家に入りづらいもないもんだ。ちゃんと屋根裏部屋も掃除してあるよ。ああ、物とか勝手に動かしてないよね。動かして困るものでもあるのかい？いや、おかえりライザ。おかえり。うん、ただいま。お土産もお土産話もいっぱいあるんだよ。寝た。旅の疲れも取れたかな。さて、船が来るまでの間、みんなの様子を見に行ってみようかな。Right. This is a very good stopping point for.This episode, so I'm gonna call it at that. Like, hopefully, once I'm back, I'll be back 100%. So, hopefully, I'll be back 100%.